ちょっと待って、もしかしてベルト泣き？車両はダイハツウェイク。でもなんか違うよね。ちょっと確認する。マフラーを揺すってみると、ぎっしぎし。釣りゴムは対策品に交換済み。はい、早速部品交換やっていきます。回して何かを緩めていますね。はい、このボルトが原因ではありません。外した先のこの部品、ガスケットが今回の原因です。外した部品と新品を比較しています。それではあとは元通りに組んでいきますよ。締め忘れにご注意ください。交換後はマフラー揺すってもなりません。エンジン始動確認 OK。同じ症状の方は一度チェックしてみてね。